あっぱれの時間です。ドーピーカーン素晴らしいですよ。綺麗な音だ。もう2日前とは打って変わってですよね。そうですね。あの雪はびっくりしましたね、朝方。ね。真っ白で、まさに銀世界になってましたからね。54年ぶりだそうです、都心部の雪は。はい、積雪はね、すごいですよね。すごい。それにしてもね、サッカー場ですよ。ね。いいですよね。いいですか？振り向くなよ、振り向くなよ。振り向いた。いや、今日はどこに来たんでしょうか。はい。ではちょっとご紹介しましょうかね。こちら。うん、今日はですね、相模原市に来ております、うん、相模原市3つの区がありますが、今日は南区に来ています、うん、はい、南区のですね、今日はこの東林間駅周辺を巡りたいなと思っています、うん、はい、はい、ちょっと待って、東中南林間、中央林間、大和市の東林間は何で、はい、相模原市南区なんですね。ちょうど途中で、はい、出ちゃった。なんで、ね、誰が決めたのこれは。東林間も大和入っちゃえばいいんじゃないの。なんだ、分かりやすくない。なんかなんでそんなに怒ってるんですか。いや、怒ってない、怒ってない。なぜかなってはてな、はてな、なんかちょっとすごい喧嘩越しの感じの口調が。違う違う、なぜかなって、ここ切っちゃえばいいんじゃないの。ここは東林間。いや、まあそれはもう南区に入れてあげてくださいよ。あ、そうなの、はい。まあちょっと言えは分かりませんが、今日は東林間駅周辺を巡りたいと思っておりまして、うんうんうん、ランチはこの駅近くにあります、うん、このボリューミーな、うん、そして欲張りな天丼を。おー、天丼、天丼。最近安藤ちゃん気合入ってるね。これフィーチャーされるからね。本当ですね。気合入れてんだよね、はい、うん、ちょっとお楽しみにということで、はいはい、今はちょっとぐーっと離れるんですけど、こちらこの相模川の近く、この新戸というところにある野島フットボールパークに来ております。来ましたよ、はい、来ましたよ、ついに、うん、といえばやはりなでしこ一部昇格を決めた、はい、うん、おめでとうございます、野島ステラ神奈川相模原の練習場なんですよ、うん、昇格おめでとうございます。誰もいない誰もいないんですけどね。普通だったらさ、誰かいるでしょ普通は。ね、誰もいないって、はい、勝手にどうぞって、はい、勝手にどうぞ、はい、でもおかしくないかこれは、ね、こうグラウンド入れていただいてるわけですから。まあまあまあ、そうですけどね、はい、ちなみに今日午後から、うん、あのファン感謝イベントがあるそうですよ。なるほど、はい、まあ、それにお邪魔するのちょっと失礼だもんね。そうですか。そりゃそうでしょ、野島ステラでしょ皆さん。そうそうそう、いただきましたもんね、うん、あのちなみにデビさん忘れてないですよね。何が。いろいろありましたもんね。うわなんか飛んできました。年越し番組に来てくださった。正月の番組今年やりましたよね、はい、坂本樹里選手と田中陽子選手が。陽子ちゃん来ましたよ。なんか約束しましたよね。ハンゴイトしましたよ。しましたよ。なんあいつら弱いんだよ。ハンゴイト、ハンゴイト全然弱いの。全然ダメ。サッカー以外全然ダメなんだよ。性格が悪いわ。ここぞとばかりについて。でもね、何約束したじゃないですか。うん、何約束したっけ。ラーメン作るよ。メールおはがきありがとうございます。伊勢原市山本さん。いつも楽しく拝見してます、はい、中井町の楽しいみかん農家さんの味噌作り、うん、宮古姉さん、あ、宮古姉さん面白かったですね。なんか呼ばれると言っちゃうんですよね。私もやってみたいです、うん、あと地元のシンガーの小沢咲さんの歌聞いてみたかったです。本当ね、どんな歌だったんですかあれは、ね、いいですいいです、私なんてみたいな感じです。私なんてプラス私の曲暗いんで。いや暗くてもいいから聞きたいんですよ。珍しいですよね。歌わないって。いや本当にだってメジャーになりたいかどうかの問題ですよ。さきちゃんね、いいんですよ彼女は。いい歌わなくていいんですって。さきちゃんの曲聞いてみたいよね。聞いた方々こちらまで募集します。これ、うん聞いてみたいですよね、はい、今日なんか新妻みたいな感じ。なんか新妻それでは新妻がお送りするあっぱれ神奈川大越しスタート。全然わかんないですよ。新妻どういうところが。
大移動しましたね大移動しました、うんうん、ここにいたんですけれども、うん、ぐーっとこの東林間駅前の、ね、から始めればよかったんじゃないのそれを言っちゃもう元も子もありませんから商店街にいます、はい、そういうことだよね、はい、東林間駅ね、はい、南区なんでしょここは。そうです。もう一回確認するけど、はい、南区ですよ。大和市ではありません。危ない危ない。すごい朝。今何時？今何時ですか？おはようございます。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 おう、どうもどうも、見たことあるじゃないですか。すごいね、こんな朝早くからびっちり。品川さん、まだ開店してないからね。開店してないの？開店してない。今何やってるんですか？今値段つけてる。値段つけてんの？うん、すごい。あ、ビンビン、あ、段ボールビンビン切るね。そう、高さに合わせてね。あ、高さに合わせて、なんかあるな。何だっけ、忘れちゃった何かこう、今いくら、いや、それ何いくらですか。何が何書こうとしてるんですか。チンゲンサイください。チンゲンサイいくらですか。あ、投げた100円。いや、安くないこれ。人参80円だこれ。80円。若い人だけだから。若い人だよ。若い人だよ。すごい。なんでこんな安いんだろう、ここ。すごい。11時頃来てよ。11時頃。満杯では入れないから。人で？すごい。ありがとうございました。すいませんでした。ちょっとブラッと曲がりますんで。はい。いや、でもあれだけしない。見て見て見て。さあ、いくらでしょう。え？いくらぐらいですか？130。今、ニキッパかなと思った。130円。本当だ、安い。玉ねぎ。あれ、ちょっと待って、ロクさんこれ何？あ、私たちが映ってるじゃないですか。あ、ロクさん、今ロクさんモニターにされてるの？僕見えないよ。僕見えないよ。誰のためにこれモニターにされてるの、ロクさん。これすごいことだった。ロクさんモニターにされちゃってるの。いろんなものを身につけてどんどん装備されちゃってるロクさん。ロクさんロボットになるんじゃないかな。ロクロボ。ロクロボ。語呂はいいけど。ロクロボ。あ、見て。これ。団子1本70。人気をつけて。70円安い。安いですね。これ税込みですか。すごいよ。ここですね。お客さんもいらっしゃる。団子。大判焼き、たこ焼き、大判焼きですよ。やったー、やっぱね。え、この品数すごくなくない？惣菜？お弁当。惣菜もやって、お団子もあるってこと？あ、だって、ほら、お団子もすごいもの。各種類。ショーケースにたくさん。すごいね。こっちから聞こうか、こっちから。いや、勝手に入ってみる。すいません、すいません。お話誰から伺えますか。店長。店長。はい、はいはい、あ、ちょっと以上で、はい、店長、店長、店長、今お客さんいっぱいいるんで、すいません、お話を聞きたいんですよ、はいはい、これ、あ、大判焼きですか、今川焼きですか。あ、やってない。やってないの？やってない。やってないの？たこ焼きもやってない。たこ焼きは昔やってたけど、大判焼きやってないの。これ今川焼きですか、大判焼きですか。うん、やってないの。やってないの。やってない。一回もやってないの。やってないの。うん、そうそう。一回もやってないの。なんで書いちゃったの？書いてんだろうね。なんで書いてたのね。わかんない。最初ほらチェーン店だったから。あ、え、今はもうね。そうなんだ。そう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 。今はもうほら、うん、みんな個人個人。あ、そうなんだ。初めはチェーンだったけど。そうそう。もう13年ぐらいかな。うん、本部がこ、うん、壊れてっていうか。うん、みんなそれぞれ壊れちゃったのね。いろいろあるからね。いろいろあるからね。だからそう。だからね、個人経営みたいな。あ、なるほど。そう、店長、綺麗。やめてください。もっと若い時に来てください。これ、でもそれにしても、お団子もありながら、このお惣菜の数。あるでしょ、みんな作るの3人。え、だって今日、今何時？まだ10時。10時過ぎぐらい。何時から？お団子とか、うん、
あの作る人は3時だ。3時、まあ、朝の朝の男の人、そう、旦那さん。あ、もう寝てるの？寝てるの、旦那さんと。お団子の人は。そう。あ、そう、じゃあ作りたてで。それで作りたてで。元はそれを作ってお寿司ご飯とか、で、あと巻く人とお団子のこういうつける人と。すごい数じゃない？うん、そう。これでもまたね、あの季節になると紫あんとかいろいろ出てくる。今は、うん、マロンあんだけど。マロンあん。しかも安い。そうですか。前はもっと安くて。前はいくつだ、いくらだ。これから始まった。30円。23年前。23年前、30円ですよ。そうでした。こんな安かったでしたっけ。安かった。ラーメンももっと安かった。多分そうです。いや別に話聞いてないんで。めっちゃいいですね。買いましょうよ。そうだ。買わしてください。買わしてください。ありがとうございます。ナイス、ナイス。何しよう。それでね、今ね、ダックはこれしか。芋羊羹とか懐かしいね。芋羊羹もね、作ったんですよ。ね。毎日お芋ふかして。そうそうそう、おばあちゃん作ってくれたもん。あ、そう。若いのもいるじゃん。若いの。いますよ。失礼な。あ、今作ってる、今作ってる。そう、若いの。あ、今それが欲しい俺。ジンダ、キナコ、甘辛ごま、マロン、ジンダ。はい。あと何か欲しい人。あと何か欲しいのある？何かある？何か欲しいの？言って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 。ごま。あとジンダ。ジンダ。ごま、ジンダ。磯辺だ。磯辺。これ言わないとダメ、言わないと。豆大福。聞いてた？今。聞いてた。一歩ずつこの辺りも。この辺り一歩ずつ。はい。あんこ。そのまま。これ。出来たてですよ。作ってくれたの。ほら、見て。このこれとね。サービスにちょっと上。嬉しい。これ見、え、店長これ何これ。プルプル。え？プルプルじゃないこれ。プルプルって何が？ほらプルプルしてる。そう、美味しいから。プリンプリンってしてる。腰があるから。腰があるから。ちょっと食べていいですか？うん、意外とね、人気あるの。美味しい？そう、伸びるでしょ？伸び。ダークも美味しい。あ、美味しい。美味しい？あ、みんなが一本ずつ頼むから待って。すっごいモリモリ。うまい。美味しいですか？美味しい？よかった。ちょっと食べてごらんさ。あとね、ごまなんかも美味しい。甘辛が一番。だってこれ。プルプルでしょ、プルプル。枝豆の。いや、これはここ、売れるはずだわ、これ。うん、やばらか、美味しい。そう？うん、嬉しい。だって、看板娘じゃない。昔はね。昔はね。今も。うん、ありがとうございます。ね、なんかいいですね、こぼれ日ね、ちょっと言えてなかったですけどね、こぼれ日、こぼれ日ね、こぼれ日こぼれ日ね、こぼれてる日じゃないの。そうだ、こぼれちゃう、こぼれ日って言いますよ。こぼれてる、日がこぼれてるからこぼれ日じゃないの。でも言うとこぼれ日ってどういうこと。こぼれ日木から漏れるですね。どうでもいいよその話。ですね、少し移動しまして東林間駅からこっちの小田急相模原駅に向かって歩いています、うん、この辺りですね。なるほど、はい、いいこういうやっぱ人が歩く場所があるのがいいですよね、うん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 、こういうところにもね店がポツンとあってね、うん、あ、これ交通量多いですね、これね。本当ですね、道路、うん、これはおうわっ、え？あれ？こんな店だった？さっき正面がそんな感じだね。骸骨だよ。しかも冬仕様ですね。ほんと寒いんだろうね。骸骨も。人いないよ。あら、あ、いた。びっくりした。骸骨みたいな人がいた。いやいや、こらこら。だってこれそんな雰囲気に見えないよ、ね、すいません。あ、いらっしゃいませ。こんにちは。こんにちは。どうぞ。あの骸骨やっぱり寒いんですか。
寒そうなんでちょっとショールをかけてあげて。ショールをかけてあげて。これ何屋さんですか。ちょっと雑貨屋さんを名乗ってるんです。自然科学と古物の店。そうなんです。雑貨屋さんなんですけど、普通あまり売ってないような昆虫標本とか鉱物とか、あとまあ自然の本とかそういったのを中心に。中見ていいですか。あ、どうぞ。失礼します。すごいね。はあ、いっぱいあるね。ね、不思議なものが。これは不思議な、ね。コウモリ。あ、コウモリの骨。コウモリの骨、はい、あの骨格標本ですね。標本。そうです、あのリアルのものじゃなくて、あの作り物でなくて本物の骨。本物。はい。こんななってんだ。は、面白いですね。すごい、ほらピクルスのバッジだよ。あ、そうそうそう。かわいい。これ誰が買うんですか。そういうね、なんかおかしな古いもの好きな方結構いらっしゃって、それはあの昔ハインツが販促品で作らした、まあ、ケチャップかなんかの負けたと。すごい、いろんなものがあるね。ねえ、面白いですね。こういうの好きな人いるね。ちっちゃいの、細かいの好きな人。この中でなんか面白い、これ面白いっていうのあります。これ面白いな。あ、歯だ、歯。え、歯、これ歯、あの義歯の色見本ですね。あ、綺麗だもんね、歯医者さんの娘だから。そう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 、あのアメリカ の, あの、まあ、歯医者さん関係で使われてたちょっと古いやつ。この白ですね。いや、何のチェックなんですか。いや、歯のチェックですよ。そうですね。あ、見てください、これ。あ、うわ、これが標本ですね。あ、はい、あの昆虫標本。これはこういうものがいるんですか。あ、そうです、もうリアルなものです。本物の昆虫の標本なんですけど。ん、これ日本のものじゃないですよね。日本の色じゃないですもんね、これね。そうですね、みんなあの海外の、この辺はフィリピンのだったり、まあ、南米のものとかもいろいろ。なんでこんな色はこんなはっきりしてるんでしょう。そうですね、まあ、熱帯のものって結構そういう派手なのが割と多めなような印象があるんですけど。昆虫好きなんですか。昆虫大好きです。大好き。大好き。何がいいんですか。昆虫、そうですね、一言で言っちゃうと、いろんなものがもうたくさんいて、まあ、多様性っていうんですかね、数もたくさん種類がいて、まあ、それぞれ独自の生き方をしている。ゴキブリは昆虫ですか。あ、ゴキブリ昆虫ですよ。じゃあゴキブリ好きなんですか。ゴキブリは僕あんま好きじゃないです。好きじゃない。僕はゴキブリと目が合ったことあるんですよ。目が合った。目が合いました。ちょっとパッと起きた時にパッとゴキブリが目が合って、はい、ゴキブリちょっとこうやばいなって顔でスーッて行っちゃった。ゴキブリに勝った男なんですね。お前こっち来るなよってずっと見てたら、ね、それ絶対偶然ですね。偶然スーッて逃げたもんやつら。ゴキブリもね、結構たくさん種類がいて、もう野外にいるやつ もうそれたくさん種類がいて、家の中にいて、なんか汚そうなイメージがありますけど、それが全部じゃないんですよ。なんかこれだっていうのはあります。他にも。他にも。そうですね、あの標本はもうこっちにいろいろ入ってるんですけど。これ見てもいいですか。あ、どうぞどうぞ。まあ、こういう感じで。うわ、綺麗。これどこの。これはみんなの南米の。南米の蝶。モルフォ蝶って言われてる。だって子供の時やんなかった。うちらの子供の時ってこうやって昆虫採集セットってやって、昆虫捕まえてきて、はい、注射打って、はいはい、ピタッとこうやってやらすんですよね、こうやってやって。そういうキットがあったってことですか。でもね、この注射が打てないの。うまくできないってことですか。いや、だからいわゆる殺すから。あ、注射が打てないね。もうあれを注射打てた人ですか。あ、僕はね、注射は打たないんですけど、あの注射必ずしも打たないといけないかってそんなことはなくて、自然死。蝶々だったら胸をこうギュッと押して、あの締めることはできる。締め殺す。まあまあまあ、でもね、ここからこういろんなことを学んだりすることができますから。何を学ぶんだ。いやいや、生きる生と死ぬ。そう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 、そういうことか、いろいろ。他にあります。なんか他はそうですね、見応えのあるもの。見応えあるやつ。見応えあるやつ。人気のものとか。あ、人気のあるのは、あの意外にね、あの、なんだこれ。ガがね、意外に人気があります。ガですよ、ガ。はい。明かりに寄ってくるガですよ。そうそうそう。
でもこういうのも蛾なんですね。これもね実は蛾なんですよ。綺麗、まあ、蝶々みたいだね、うん、そう、蝶々みたいな綺麗さですけど、うん、こういう派手なやつもいて、うん、割とこう模様もねシックなやつがいろいろいる、ね、値段がそれなりにするんですね。そうですね。あ、これだと8000円だよ、これは入ってこないからってことですか。あ、でも8000円だったらまあそんなに高い方じゃないかな。じゃない、一番高級なのいくらですか。あ、一番高級なの、でもうちそんなに高いのはあんまりないですけど、うん、そうですね。あ、まあでもまあ、これでも2万円しないぐらい。1キュッパ19,800円。オリジナルでございます。食べ物は興味ありますか。大好きですよ。あ、よかった、よかった、これも標本されちゃうから、ね、しばらくしたら標本になってたよ。いやいやいや、ありがとうございます。じゃあ今日のおやつにいただきます。ありがとうございます。ランチでございます。はい、はい、ですね、こちら東林間駅の近くにあります、うん、こちら和食のランチが大人気のお店、うん、料理屋長寿さんを予約しております。そうなんです、11時半オープンなんでちょっと開店前に特別に入れていただいております。まかない付きでございます深夜手当あり深夜手当って魅力的ですよね。大きいですね。業界はなかなかないですからね深夜手当が。入りましょうか。はい、ちょっと開店前なので。こんにちは。まかない付き深夜手当ですよね。失礼します。オープン前にありがとうございます。すいません、申し訳ありません。これは何だろう、これ。目の前にこれ何だろう、これ。もうお出汁。あ、はい、お出汁ですか。もうできてます。はい。いや、すごいボリューム。長寿ランチ。長寿ランチ。おお。はい。はい、大丈夫ですか。はい、大丈夫です。こぼれてる、こぼれてる。こぼれてるよ。下から溢れてる。ないでしょ、こぼれすぎちゃうよこれ。すごい、こちらは。これで欲張り天丼。欲張り天丼。これじゃあ開けますか。開けてください。じゃあ開けます。でうわあ、迫力あるね。すごい。ちなみにこれでおいくらなんですか。ちょうど1000円ですね。1000円。はい。これね。1000円です。税込みで。はい。いや、それダメでしょ。ちょっとそうですね。いや、申し訳ないけど、タコの足が気になってしまう。真剣に話せるんですけど。これも何なんですか。今ちょっと、水気を切ってるんです。あ、水気を切る。はい。あ、だからといって、そこに置くことちょうど真ん中に。いつもここに、お客さんで言われるんですよ。そりゃそうだ。すいません、いつもの場所を知らないから、みんな。こっちはなんですか。それでこっちはまあ、それで一番おすすめなんですけど、うん、長寿ランチといいまして、うん、天ぷらと880円になります。はい。え、税込み。税込みです。まタコも込みで今。タコは。タコは込みじゃない。すごい。安いね。ボリュームが相当ありますもんね。これいきますか、そしたらね。いただきましょう。はい、もうこう何年ぐらいやってるんですか。6月でちょうど5年を迎えます。はい。タコからずれてもらえますか。あ、そうです。じゃあ止めますよね。ごめん、タコ押しになってるもんね。はい、タコの頭みたいになっちゃう。完全に。これ長寿さんと長寿さんでよろしいですか。あ、そうです。お名前は長寿さん。いや、お名前は違います。高倉健さんの映画の居酒屋長寿さんから、まあ、買っていただいちゃったんですけど。あ、勝手にいただいたの。あらららら。いやいや。ちょっといただきますね。どうぞ。そうだ、喋ってる場合じゃない。はい。うん。穴子だ。この口今タコだ。そうなんです。だから最初の値段設定からもう随分値段が全部上がっちゃいます。ですよね。あんまり見ると採算がないので。そうですよね。はい。ですからね。それ一本分ついてます。丸ごとですよね。半分にすりゃいいじゃん。いや半分もう最初に一本つけちゃったんで。しかも野菜とかも相当入って、これ今日何入ってるんですか。大体まあエビ2本のキスでアナゴ1本で野菜が3点ですね。あ、すごい。天ぷらうま。うん。キスうま。すごいこの甘辛いタレ
はい、それもう毎日いたし、うん、私好みすごい、ご飯うまお米美味しい、うん、お米、え、お米、お米すごいうまい、あのガスで炊いてますんで、やっぱりこれ、炊くと美味しいです、そうですよね、はい、ツヤがすごい、はい、今日の刺身はこれ何ですか、お刺身は、うん、カンパチ、しめさば、あとさよりですね、しめさば、うん、はい、うん、多いだったね。お醤油が。でもこれは人気になりますね。うん、だってこんだけのものだって朝何時から仕込んでるんですか、はい、まあ大体9時ぐらいに来て、はい、ご飯まで行って全部仕込んで、はい、うん、そうですね。駅元の見てやってるんですか。はい。いや一緒にやる。はい。週末は。手伝ってみたい。はい。いや違います。僕は何も言ってない。そんなひどいですよ。明らかそうみたいな感じで手振ってたの。なんでだって素敵な方だからだって。いやいや、そうですね。ありがとうございます。やっぱ気になっちゃう。気になるよ、だってここに置いてある。しかし綺麗な紅葉だね。綺麗ですね。いいね。今日は青空に映えてね、さらに綺麗ですね。そう、ちょうどいいよ。もうそれよりも何もこの R がたまんないよ俺は。R が R 好きにはたまんない。もう買ってるこの丸みがいいですね。こうプロだよねこれ。俺も借りたいもんねこれね。この R が。たまんないですよ。そっか。河川敷に来ましたけど。うん、そうですね、うん。ちょっとですね。はい。グーンと移動してまいりまして、うん、この野島フットボールパークの近くこの辺りなんですが、うん、はい、あの新都スポーツ広場というところに来ております。はい、スポーツいっぱいやってる。あ、川があってずっとこう、はい、相模川ですね、うん、すあ、なんだあ、ステッカー落ちてた。そんなことあるんですか。ないでしょう。誰かが、うん、キャッチボールしてますよ。ね。うん。元気いっぱいですね。キャッチボール投げる速度よりか声がでかいもんね。何女ちゃん声取れてる？何女ちゃん。はい。そうそう声取ったけど。はいはい。はい。待ち声。はい。あー見た。はい。はい。来る来る来る。はい。キャッチボールやれ！こんにちは！こんにちは！アンパルです！こんにちは！声枯れる声枯れる。キャッチボールキャッチボール。というわけでいつもメールファンキーありがとうございます。元気いっぱいでいいですね。いいですよ。ね、小田原市の松崎さん、はいはい、デビッドさん。ぎっくり腰辛そうでしたね。先週ね。私も今年初ぎっくりを経験して以来、くしゃみをするためにぎっくりへの恐怖心を味わう毎日です。でもあんなに痛いのにぎっくり腰って名前のせいで面白い感じになっちゃうのはなんでかな。くしゃみとかでもやっぱ痛みがいくんですか。いや違う、くしゅんってなってくってなっちゃう。本当にね。最初もうぎっくり腰だと思った。あります。ありますか、ね、ああやっぱそりゃそうですよ。やっぱりね、技術さんはみんなそっか、重いもの持ったりしてますから ね、確かに。でもぎっくりって聞くとなんか、いやまたまたみたいな病名があるんだよ。なんとか、え、なんでしたっけ、なんとか腰痛、なんとか、なんでしたっけね、なんとか、そうなんだ。みんな検索していただけるの。今テロップ。出るかな。多分出ないな。いや本当 に、 確かにぎっくり。お互い頑張りましょうね。そうですね、皆さんお気をつけください、はい、もう一通読みます。横浜市の弘中さんからいただきました、うん、デビさん、久本アナ大変です。以前番組でメールを読んでいただいたのですが、うん、うちの奥さんが間違ってブルーレイレコーダーの内蔵メモリーに録画されていた番組を全て消してしまったのと、同時にあっぱれのメールを読んでいただいた回も全て消えてしまいました。涙、残念。僕が消された人の気持ちは分かんないだろう。いやそうですね、でもずっと撮ってくださってたんですね、ありがたい。そうですよ、
じゃあこの後 V 流しますか今までの流れない流れない流れないです。どっかでなんか最初からでも流してあげればいいんだよね。あ、もう一度、うん、もう一度こういう方のためにこの人がスポンサーになって、ね、平中さんが出資をしてくださればそうですよ考えてもいいよと。さすがにね、もうだって12年やってるからね。そうですね。でも今回読んで、うん、読みましたから。そう、読みましたよ。そう、消さないように今日が絶対消しちゃダメよ、ね。はい、これで忘れないようにしていただければと、はい、お願いします。はい、はい、あ、これでいきますそうですね、さっき落ちた。メールやお便りをご紹介した方にはこちらアッパレステッカーをお送りしています。番組への情報や私たちへの質問などたくさんお待ちしております。静かになっちゃったよね。なんかマジかうわあ！波波、カメラがやっぱ向かないとダメなのかな。さあ移動してまいりましたよ。はい、やってまいりましたよ。こちら野島フットボールパークさんに戻ってまいりました。今日午前中に撮った場所ですね。そうです。もういますよ。いらっしゃいますよ。あれ？この人たち？そういうことですね。一部に上がった人たち。そうですよ、一部昇格を決めたメンバー。この前俺たちが会った人探して。この中から田中陽子選手です。いらっしゃいます？本当に？だって知り合いないじゃん。だってどうやって話せばいいのよ。よって。そんなフレンドリーになれないよ。さすがに。いつもテレビ通して応援してるじゃないですか、デビさん。その感じで行けば大丈夫ですよ。本当に？うん、こんにちは、こんにちは。こんにちは、こんにちは、こんにちは。田中陽子集合。すいません、こんにちは。はい、こんにちは。田中陽子集合。あ、来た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 、知ってる顔がいた。おめでとうございます。ありがとうございます。やったね、お久しぶりです。やっぱりあれだね、俺たちが応援した甲斐があったねです。よかった、よかった、知ってる顔がいて、ね、だってみんなほら知らない人とばっかだもん。意外にシャイなんですよ。誰か紹介して。誰か紹介して。誰か紹介。監督紹介して。菅野さん、菅野さんってよ。いいよいいよいいよ、入っていいよ。大体いいよ。練習じゃないの。何どうも、こんにちは。こんにちは。すいません、ありがとうございます。こんにちは。よかった、軽い感じで。いやだって陽子ちゃんしか知らないんだもん、ここ。ああそう、陽子知ってれば大丈夫だよ。陽子知ってれば、これでもう野島ってれば大丈夫で。おめでとうございます。ありがとうございます。改めてありがとうございます。やっぱりそれはね、僕たちが応援した甲斐がありましたよ。一回ね、あのスタジアムを来ていただきましたもんね。野島ステラ行きました。あの一発で俺は決まったなと思ったね。あと正月の番組一覧出た時にもう、あ、これ絶対一部上がるなと。それにしても早かったですね。いやもうおかげさまで。この勝因は何ですか？ですか。いやもう本当ね、今年は特にみんな一丸となってね、22名選手、一丸となって苦しい試合も多かったんですけども、本当にね粘り強く。負けなしですよ、負けなし。負けなし、うん、私負けんの嫌いなんで最高ですよ。こんな素晴らしい。最初はグー、じゃんけんぽい。よっしゃーよっしゃー、負けんの嫌いなんでね。喜びようがすごい。大丈夫ですか？大体普通ですか？普通の人はパーしか出さないんです。あ、普通の人だった。普通の人ですよ。他のキャプテンとか。はい、キャプテン、サッチョン。はい、なんですか、何ちゃん。サッチョン。サッチョン、はい、小山さん。おめでとうございます。おめでとうございます。どうですか、今年のここはやっぱり勝因だったっていうのはあります？勝因、うん、もうみんなの最後まで走り切る力ですか、ね、そうだね、すごかったもんね。お前映像でしか見てないけど。あ、よかった、見てくれて。心配したもん、ずっと。
しかも小山選手はあの年間 MVP にも選ばれてますから。何もらえる。トロフィーいただきます。トロフィーもらえる。トロフィー今日もないの。あ、部屋にあります。今ないな。キャプテンとして一番難しかったのは何？キャプテンとして。だってまだ5年目でしたっけ？今年5年目ですね。5年目でしょ？はい。だってそれまとまらないでしょ、まだまだ。いやもう1年目からのキャプテンです。ずっと5年間ずっと。5年間ずっと。だってメンバーも一緒ですか？いや、チョコチョコは変わってますよね。チョコチョコは変わってる。ということは何か難しいところがいっぱいあるじゃない、キャプテンシーとして。そうですね、うん、なかったな。なかったですね。あ、あるの？あるからキャプテン。分かってるっての。分かってるっての。そのまま流れるからね、今日ね。来年からは一部で買うわけですから。どうする？どうしましょう。かわいい。どうしちゃった。じゃあ俺と一緒に作戦練ろうか。大丈夫かなそれ。ワグサッカーってことでワグビーやってきてるから。わかるけど。注目選手はいます？注目選手、うん、もうみんなに注目してほしいんですけど、うん、そん中でもそん中でもどういう意味で注目ですか？試合中？普段？普段、うわ、普段いいね、普段いい、まず普段行こう。普段、じゃあすごい振りだ。工藤あさみって、工藤あさみ集合。工藤あさみ、あさみ集合。工藤あさみは何ですか？工藤選手ダンスが得意なんです。ダンスが得意。工藤あさみがお送りするダンスです。どうぞ、はい、すごいじゃん。ありがとう。すごいじゃん。もういいよ。もういいよ。ありがとう。次は何がですか？歌、それじゃ歌とかそういうのはどうですか？歌、うん、歌ってくれる人いるかな。なんか今日なんかやってる、今日やるんでしょ？はい、今日感謝イベントなんですよね。なんかそれでなんか出し物とかない？ダンスやるんですけど。もう一回来てもらいます。工藤選手なの？彼女だけなの踊り？あ、みんなでやるんですけど、一番上手なんで。あ、みんなでやるの？はい。どんな踊りやるの？え、やめてください。私は思ったけど。いや、私じゃなくてみんな。みんな集合。はい、全員集合。じゃあ、野島ステラ、改めておめでとうございます。おめでとうございます。ファン感謝デーで踊りを皆さんでどうぞ。踊ろう。はい、行きました。さあ、はい、始めか。場所があるんじゃないの？あさみ、ほら、あさみ先頭になって、早く。あさみがほらやって、早く早く、編集ないんだから早くやって。あさみ、行くぞ。サビってどこだっけ？あ、結構しっかりあるんですね。いくよ。じゃあサビからね。全部合わせていけないので。せーの。おお。あ、すごい。お。思い出して。ありがとうございました。ありがとうございます。素晴らしい。すごい。キャプテンやる気ないでしょ。キャプテン。あります。本当にチラチラ見せてキャプテンこうやって。これ、え、日本人だけじゃないよね。本気だ。はい。カナダ人と。カナダ、はい。台湾。名前は？ジェンです。え？ジェンです。ジェン。ジェン。ジェン、はい、ジェン。背が高い。本当だ、俺と同じぐらいじゃん、これ。ね。何センチですか？ハウトール。183。俺より大きい。すごい。え、どこやってんだろう？どこ守ってんだ？どこのポジションですか？ゴールキーパーです。あ、ゴールキーパー。端から端まで手止めるね。もう一人いましたよね。他にも。はい。はい。ミシェルです。ミシェルさん。そう。どこの？台湾人です。でもアメリカ住んでます。アメリカ。
これは誰がコミュニケーション取るの？みんなで頑張って。やっぱそれがチームワークなのかも。言葉は頑張ってもさ、どうにかならない。単語を合わせたら伝わるんだ。まあまあそれはそうだね。一番だから誰が強いやつ、一番辛いことは何って。福さん一番辛いことって何？日本に来て一番辛いこと、なんかこれが嫌だったなってないの？日本語です。やっぱりそう。あ、確かに日本好きな日本の食べ物は、You like food, Japanese food。 お好み焼き。ラーメン寿司。いいですね。それじゃあそのラーメンをね、田中陽子集合。田中陽子長、俺正月にさ、なんか言ったっけ？昇格、優勝して昇格したら、ラーメンを食べさせてくれるって言ったっけ俺？はい。それみんなに報告した？はい、みんな知ってます。結構モチベーションになったかもしれない。はい、本当に。そのために頑張りました。でもあの時にさ、羽子板負けたんでしょ？はい、そうです。あの時はでも優勝して昇格したらラーメンを食べさせてくれる。そう簡単には食べさせない。今日もね、用意したんですよ、羽子板。え？今日これで勝ったら、いや、ヨコちゃんじゃなくてもいいよ、誰か。違う、誰か運動神経いい人。それじゃあ、あの踊りの、あ、工藤さん。工藤ちゃん。なんでお前ちょっと切れ気味なんだよ。羽子板で、羽子板で俺に勝ったらこうやってリフティング。なんでリフティング？これで俺に勝ったら今日ラーメン出す。マジか。マジか。意外に食べる。いくつ？25です。25。よし、頑張るぞ。え、なにこれ、勝てばいいんでしょ？なんか長くやってる。あ、オッケーです。今、オッケーって言ってる。オッケーです。いいですか？いきますよ。はい。よーい、スタート。遅っ。お前遅くなかったか？一回すごい、どんどん離れていく。負けないデミさんが負けた。ちょっと帰ってきて。皆さん、デビットラーメンどうぞ取りに来てください。ぜひこちらからどうぞ並んでください。皆さん、美味しいですか？まあ、食べてない。あ、カメラに向かって感想を言ってください。いただきます。一部優勝します。おー、レミさん一部優勝するって。お、本当に？本当にね、みんな。え、キャプテンどうですか、来年の目標は？はい、一部で優勝します。あ、じゃあ約束で、はい、そしたら多分レミさん今度餃子つけてくれると思うんで、はい、勝手に私が約束しときます。はい、大丈夫だと思う。ぜひ皆さん食べてください。デミさん、ちなみにこのラーメンは何ラーメンですか？醤油豚骨です。醤油豚骨、はい、あ、私勝手に約束しました。一部優勝したらこれに餃子をつけるって。いいよ。その代わり本当に優勝してよ。本当に。
それたら本当は一日本当は店を貸し切ってあげるよ。やったー店貸し切り食べ放題皆さん頑張ってください。あいつが一番うるさいから来週はですね、増刊号になります。ぎっくり腰のデビさんがですね、あれやこれやいろいろ挑戦しております。さらにその先は鎌倉市です。少し早いクリスマスプレゼントがあります。お楽しみに。一言お願いします。どうぞ。おいしい。食べてない。まだ食べてない。